神殿のそこでおとなしくしていな。これで終わりだ。下り。ローガ様を援護するぞ。かの者の傷を癒したまえ。やるな。灼熱の炎で全てを飲み込め。
者の傷を癒したまえ。てめえらに恨みはねえが今は敵同士。悪い。やるな。邪魔はさせないよ。手応えあり。者たちを癒したまえ。
遅くなった。レオン、お前大丈夫なのかよ。エルヴィン、帝国の敵である貴様、どけ、邪魔だ。終わりだ。祈るがいい。よーっ